こう行っちゃったら飛ぶねんか、うんうんうん、そう、なんでも起きるかも、うん、せえへんからな、そうそう、わからわからなんか画角は狭いやろ、だからこう立って面白いことしても別に映っとるか映っとらないか別に、そう、ええねん、うん、それだけ面白ければ、ほな、行きます、行きますか、うん、行くで、窓開いてるな、ほんまにこういうとこやでー、ほな、行きましょうか、うん、せーの、へい、せい、フラミンゴ、ほんまに今日はなんか関西弁かなんかわからんけど、気持ち悪いやろ、気持ち悪いわ、あんたは鬼滅の刃知ってます？あ、急に、うん、いや、私も見てます、うんうん、アニメ、漫画、うんうん、めちゃくちゃ好きなんだ、いやね、ほんま好きやね、あ、ほんと、あやの腹立つな、ほんと、今日はですね、うん、あの鬼滅の刃知らない相方に、うん、鬼滅の刃を紹介させてみた、どうだと思いませんか、これどうでしょうかね、ほんまに私ほんまに知らんから、うん、知ってもらって、うん、今日は楽しんでもらいたいな、あーほんま逆にね、うん、逆に、うんうん、オッケーオッケーオッケー、うん、鬼滅のなんて言ってたっけ、あ、鬼滅の刃かと思ってたけどね、刃か前刃かって私、うん、ごめんなさい、ほんとにごめんなさいね、あのほんまに先に言っちゃうんですけども、あの一切こうディスりたい気持ちとかはないです、ごめんなさい、ほんまに知らない、うん、ほんとに知らないですよっていうことなんで、あのまあこの動画がね世に放たれたことによって、うん、鬼滅のファンが叩かれるんじゃないかってちょっと私怖いんですね、多分切られます、うん、うん、鬼滅のファンに切られます、切られるっていうのは、うん、そう多分なんか欠けてるんですよね、わからないんですよね、ミスリントで切ります私はこの人をごめんなさい、わからないけど笑ってますどこから行こうかな、うんうん、この左上の子、左上の子ね、うん、あの多分ねこの主人公なんだと思いますよ、この、うん、あどけない目、いいんですよ、ポンポ、もう感じたままにこう、うん、感じたままに、うん、そうです額にこの傷があるでしょ、これ情熱の印です、この子はいっちゃん情熱がある、この情熱が熱すぎて他人をたまにイラつかせる、でもやっぱり一番足早いし、あのまとめてくれるからやっぱ主人公、そうやった、このコーランド始まらん、うん、今度は次行きましょう、うん、この子も結構多いですよ、あ、見たことあるでしょ、見たことあるね、うん、この仮装というかしてんのは見たことある、うん、この子の名前は、うん、ビリーブリン、魔法使いです、あの呪文を唱えて相手のコントロールをすることが得意なんですね、この子は魔法使いって言いました、そうですね、あ、うん、まあ、その線は、うん、いいと思います、あ、私、うんうんうん、この口にしてるのは多分思い出の万華鏡、水の呼吸ってあるでしょ、早いな、うんうん、そこに行くの、それは多分この子のもの、足が遅いんですよこの子で、いっぱい仲間おるでしょ、うん、一番足が遅くてみんながこう走ってわーって行っちゃった時は、うんうん、追いつくことができないから、うん、その時は水の呼吸を使ってこうビシャビシャとこうついていくっていう、そういう技なんじゃないかなって私は思うんですけど、ここにつけてる万華鏡っていうのも親の形見と、うんうん、そう、たまに覗く、寂しい時、多分な唇にコンプレックスあるんじゃん、全然違う違う続きましてですよ、あ、この子、うん、なんか可愛い顔してるの泣いてはりますけれども、多分この子の名前はモック、頭の形で決めますあのタラバタの短冊、短冊、うんうん、短冊モックにしようか、じゃあ顔が2つあるんですよ、あ、同一人物、別の人かと思って、この豚の顔されてる彼は獣人族トンペかなって思ってるんですね彼、あのイノシシです、あ、イノシシなんだ、ね、はい、イノシシだから、イノフ、キンタロウ、バキコこの人は、名前は一緒なはずなんですよ、うん、ただのすっぴんなので、この人は闇深シングルさん、それから闇深孤独、幼い頃にちょっと親に捨てられちゃったっていう思い出があるから、この子、うん、イノシシに育てられたんです、ここら辺にしときます、うん、はいはい、人物紹介っていう、はいはい、うん、物事のあらすじといいますか、まあ、どういう、 こうストーリーなのか、大体のね、大体の、今何人出てきた、5人出てきました、ね、5人出てきました、うん、まあ、まあ、本当は4人なんですけど、ね、まあでも大体ほんまに近世分かることは何かと戦ってるっていうことだけは絶対に分かる、うんうん、平和な江戸時代だったんですよ、はい、町はもともと、うん、ある日闇に包まれたんじゃないかな、敵のだからボスみたいな、うんうん、でそのボスが世界を闇に変えた、うんうんうん、こう世界から愛っていうのが消えちゃったんだよ、はいはいはい、要それぞれこの5人も共通できるのが親を亡くしてるというか家族を失ってる、あながち間違ってもないみたいな、ほんとスレスレのラインを今歩いてきてる感じ、はいはいはい、ビリブリンちゃんとソード貫くんは、うんうん、あれは実は兄弟です、お兄ちゃんなの、ソード貫くんが、あ、ソード貫くんお兄ちゃんなんだ、ビリーブさんが妹なんだ、
どちらかというと姉っぽいけどね、落ち着いてらっしゃるからつまらぬものを切ってしまいましたみたいなこと言わない。しのぶさんですね。しのぶか坂上しのぶなんだってよでもさ、水の呼吸って言うじゃない、うんうんうん、その前に、うん、丸々集中っていうの。あー私なんかこれ一本集中なんか面白そうね、ハマる感じはわかる。あ、そう、かまど流兵な、かまど炭治郎って本当にごめんなさいもう鬼滅のファンのこういう人に私はこう楽しさを伝えていけたらなと思って今日動画撮ってるわけだから、うん、そうでしょ、うん、ありがとう。私ね、ちょっと見てみようと思う、うん、これ本当の話、本当に見てみようかなって思いましたから、うん、あ、そう、うん、世界中の皆さんのね、これそうだね、うん、聞いてるかどうか分かりませんよ。そうそうそう、って個人的にそしたらさ、もうそろそろバイリンガしようかって。あ、そうか、そう、ごめんなさい、時間でしょ、うん、時間ないでしょ、ごめんなさい、せーの、バイリンガー。